こんにちは、のりたろうです。突然ですが、最近食品が相次いで値上げをするというニュースが立て続けにあったことは聞かれた方も多いと思います。今回のお話はインフレについてのお話と、なぜアンティークコインがインフレリスク回避に最強の資産と呼ばれているかというお話をしたいと思います。私はコイン投資初心者ですが、いざコイン投資を始めてみるといろいろと気づいた点がありましたので、大切だと思った点について発信しております。コイン投資をしていてありがちなのが、周囲の人からコインとか金貨とか、銀貨とか、ちょっとうさんくさいものにうつつを抜かしているなと言われたり思われてすることです。なので今回のお話は、コイン投資がいかに有望な投資なのか、あとは資産防衛のためになぜコイン投資が必要なのかということを周囲に分かっていただくのに良い判断材料になるのではないかと思いまして、動画を撮らせていただきました。またインフレのお話は、投資をするしないに関わらず日本国民全員に共通する話題なので、投資そのものに拒否反応されている人に投資そのものの重要性というのを分かっていただくためにも良い話題かと思います。今回はこの3点に分けてお話をしたいと思います。まず1、相次ぐ値上げ。2、インフレリスクとは。3、コイン投資が最強な理由ということで、1つ目のお話をしたいと思います。相次ぐ値上げということで、今年値上げが発表された食品についてざっとまとめるとこのようになります。味の素マヨネーズ、7月から1から10% の値上げ。キューピーマヨネーズ、7月から2から10% の値上げ。一風堂ラーメン替え玉、4月から 26% の値上げ。丸亀製麺かけうどん、4月から 6% の値上げ。西オイリオ食用油、6月から 8% の値上げ。マルハニチロサンマ缶、4月から 11% 程度値上げ。食料品だけでなく、インフラとか、鉄鋼なども相次いで値上げを発表しております。東京電力、電気料金、5月から 4% の値上げ。東京ガス、ガス料金、5月から 3% 程度の値上げ。日本製鉄、発光板、6月から 10% の値上げ。三菱 UFJ 銀行、ATM 手数料ですね。これは4月から50% から 100% の値上げ。時間帯によって違いますが、手数料が値上げになります。これは物やサービスの物価がこれだけ上がっているということなので、お金の価値がこれだけ下がるということでもあります。つまりこれが、単純に言えばインフレということになります。日本は今までデフレでしたということになっておりますが、物の額面を見てもわからない値上げというものもあります。それがステルス値上げというものです。これは先ほどの値上げと違い、気づかないうちに実質的な値上げになっているもので、これからご紹介するステルス値上げに気づかなかった方もいるのではないかと思います。それがこちらです。カルビーかっぱえびせん、令和元年に 90g から 85g へ変更。ハウス食品のカレーマルシェは平成29年に 200g から 180g。 明治の美味しい牛乳は平成28年に1リットルから900ミリリットルに変更になっています。雪印メグミルクのスキムミルクは平成27年に 225g から 220g。 ハゴロモフーズのシーチキンマイルドは平成25年に 80g から 70g の変更になっています。この他にも砂糖とかがですね、いつの間にか人工甘味料に変わっていたというような原材料の変更もステルス値上げの一種とも言えます。このステルス値上げも実質的な値上げで、同じ金額で買えるものの量が減るわけですから、その分のお金の価値が下がっているということになるわけです。インフレリスクとはということで、2番目にお話ししたいと思います。このように物価の上昇、インフレとかインフレーション、正式にはインフレーションと言いますが、によってお金の価値が下がってしまうというリスクをインフレリスクと言います。現金は
まあ、例えば同じ額面100万円っていうのがあっても、これらの値上げによって、価格が価値が下がってしまうので、まあ、100万円であっても買えるものの量が減るということになります。そして預金も現金と同じほぼ同じような扱いですが、預金も、インフレに見合った金利っていうのがつけばインフレリスクに耐えられるのですが、まあ、今現在ですね、実質金利がゼロになっているので、ほぼほぼゼロになってますので、現金とほぼ変わりません。むしろ先ほどありましたが ATM の手数料、あとは通帳の発行手数料とかですね、そういった手数料の値上げにより下手をしたらマイナスになることも大いにあるわけです。つまり銀行預金や現金はインフレリスクに弱い資産ということになります。まあ、こんなこと言ったら経済学に詳しい人に、まあ、鼻で笑われてしまうと思います。そもそもインフレというのが物に対するお金の価値が下がるということなので、お金がインフレに弱いのはごくごく当たり前の話なのですが、まあ、不思議とですね、日本人の多くは未だに預金が安全で投資は危険というような、まあ、預金信仰というのがですね蔓延しておりまして、このような方にはなかなか理解できないお話になってしまっているというのが私の感じている肌実感となります。この動画を見てくださっている方は投資をされているか投資をされようとしている方が大半だと思いますので、この単純なことを周囲に理解してもらえずに苦労されている方も多いのではないでしょうか。なので今回相次ぐ値上げのニュースは投資の優位性を理解してもらうのにうってつけのお話だと思いましたので、まあ、今回動画を撮らせていただきました。つまり相次ぐ値上げというニュースは裏を返せば現在進行形でお金の価値が下がってますよというニュースになるわけです。よく金融リテラシーの高い方が預金や現金は腐るよという話をされるのはまさにこのことなのです。ということでインフレリスクとは何かが分かっていただけたかと思いますので、次にコイン投資がなぜインフレリスク回避に最強なのかというお話をしたいと思います。3コイン投資が最強な理由ということで、まずインフレということは、まあ、先ほどもお話しましたが物の価値が上がるということなので、物の価格ですねが上がるということなので、自動的に、コインに使われているような金や銀の価格も当然上がります。それに加えて円で、資産を持っている方にとっては円の価値が下がるので、その円で資産を持っている人たちが一斉に他の資産に逃げ出します。その逃げ道のファーストチョイスとして安全資産と呼ばれるのが金なので、インフレ以上の価格変動で金の価格が上昇します。そしてコインの相場は、金の価格変動の影響は受けづらいんですが、そういう金が爆上がりする局面では当然のようにコインにもお金が流れてくるので、釣られて高くなるというわけです。加えてコインは発行枚数が決まっておりまして、絶対減ることはあっても増えることはないので、欲しい人が増えれば増えるほどプレミアがついて値段が上がるわけです。インフレになるとこの理屈でコインの値段も上がることになります。そしてここからが、まあ、コインが金の現物とかあとは ETF とかそういったものと違って最強と呼ばれるゆえんなのですが、金は金の現物ですね、購入時に200万円を超える場合は店舗側が税務署に支払い調書というのを義務付けられておりまして、マイナンバーと紐付けされます。つまり、国に所有が把握されているというわけですが、コインの場合はそれが全くないということになります。売っても買っても払うのは、まあ、消費税のみということになります。これがどういうことを意味しているかと言いますと、そもそもインフレが急加速してしまった場合、まあ、これハイパーインフレとかですね、まあ、こんなの起こらないよって MMT の人は言ったりしてますが、まあ、そういうことが起こってしまった場合に政府も金の保有量を増やそうとするので、
庶民の金の保有を禁止するという法律が出たりする場合が、まあ、歴史的にはありました。その際に国に所持が把握されているか否かっていうのはとてつもなく大きな差になってしまうわけです。なのでもしもインフレが加速してしまうようなことがあれば金の現物も差し押さえられてしまうというリスクがありますが、金貨はそのリスクさえも低く抑えるということができます。そのためインフレリスク回避のための資産防衛の、まあ、キングが金だとすれば、コインはその中のキング、まあ、キングオブキングということになります。でコインは金の他に銀とかプラチナなどが使われてますが、銀やプラチナなども金が爆上がりする局面では同じように、上がりますので、それらを含んでいるコイン投資というのはまさに有望な投資となるわけです。つまりまとめるとこのようになります。まずインフレになり金価格が上昇、円から金に逃げてさらに金価格上昇で、コイン価格も上昇しプレミアがついてさらに上昇します。さらにマイナンバーの紐付けがないというこの理由で、コイン投資はインフレリスク回避に最強の資産と呼ばれているわけです。ということで今回の話をまとめるとこのようになります。まず1、相次ぐ値上げということで、食品のみではなくインフラや鉄鋼も値上げというニュースが相次ぎました。2、インフレリスクとは、では、お金や預金が腐るというお話をしました。で3番目のコイン投資が最強な理由というところでは、金がなぜインフレリスクに強いのか、そしてさらに金の現物よりもコイン投資が資産防衛としてなぜ優れているのかというお話をしました。ということで今回のお話は以上になります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また大変励みとなりますので、この動画の内容が良いと思われた方はぜひいいねボタン、チャンネル登録をお願いします。それでは最後、皆様一緒にレッツコイン。ご視聴ありがとうございました。